で、まあ、それが分かったと、ね、候補が分かった。そうすると、じゃあどうしたらいいのかって言いますと、やはりね、皆さんが何かこう前に進もうとするときに、やっぱりこう選択肢があるじゃないですか。で、これを選ぶべきなのかな、これを選ぶべきなのかな、悩みますよね。ね、そういう時にね、あの潜在意識の情報があると、あ、こっちを選ぶとこうなるのかもねっていう予測をつけやすいんですね。で、そうすると、あ、そうか、じゃあこっちを選んだ方がいいんだなっていうことが分かります。だから、まあ、あのこういうものをね、私たちはカーナビ、人生のカーナビって呼んでるんですけども、これがあるとないとでは人生全然違いますよね。ですから、こういうね、まあ、未来予測って言いますか、その、まあ、潜在意識からの情報ですね、それを得るということによって人生でちょっと一つ他の人は持っていないアドバンテージが持てるっていうね、こういうことがありますので、これもね、ぜひお勧めしたいです。